前のブレーキフルード交換を、はい、まだしてなかったですね。はい、ということで、ただね、中ね、透明。ね、はい、透明ですね。で、今日ですね、朝来たら、この壁の向こう、まあ道路の方にですね、まあそこの道路狭いんですけど、まあ狭いんだけど、そこに、スーパーカブが置いてあって、端に寄せてね、うわ、なんだこれと思って、邪魔だな、なんだ、いや、なんかあれだなと思って、でとりあえず、まあ、ほら、軽トラックが通れたんですよ。通ってしまって、で、もうすっかり忘れてたの。そのことにはね、もうすっかりね、忘れてたんです。はい。そんなに私の中に、引っかかるものはなかったんです、それにね。うん、で、誰か来て、どっかにいるのかなと思ったんですけど、そういうわけじゃなかったみたいなんですけどね。で、電話が、8時ぐらいなんか電話あったみたいで、で、私ちょっと何してたんだろうな。隣で、まずほら、武蔵のなんか、あれやった。で、気づかなかったんですけど、で、9時ぐらいにまた電話があって、そしたら、店の前にスーパーカブが置いてあると思うんですがっていうんで、あったあったと思って、で、なんか壊れたらしいんですよね。ちょっと壊れちゃって、で、もう押し歩きもできない状態になっちゃってるんで、ちょっと置かせてもらってますっていう話なんでね。だからあそこ道路なんで、軽トラックは通れたけど、他の車、タクシーとかね、うん、他の車来た時に、あと隣じゃない、向かい、うちの向かいは、外車ばっか来るんで、そう。みんな外車乗ってんだよね。だから、外車だと大体最近のってみんな1800ミリぐらいあるでしょ、幅が。ね、何クラスっていうんですか、何セグメントっていうの、あの辺のはみんなそうですよね。だから、絶対通れねえなと思って、いや、あれ通れないですよ、つって。いやー、ちょっと動かなかった、全然動かせない状態なんでって言うから、で、ハンドルロックはしてませんって言って、じゃあ、とりあえず、邪魔じゃないところに移動しておきますねって言って、すいません、お願いしますって言って、とりあえず移動したんですけど、はい。アクセルボルト、リアのアクセルボルトが抜けてました。ナットが飛んじゃって、チェーンスライダーも飛んで、それで、ピュッてこっちにはみ出してんの。はい。はみ出してんの。だけど、それを戻しても、押し歩きできない。いや、多分チェーンが絡まってんじゃないですかね。うん。でどういう状態なのかちょっと分かんないですけど、私も勝手に開けてね、お金もらえるわけじゃない、勝手に開けてやってもしょうがないから、押し歩きできないから、もう後ろこうキャリ持ってこう少し上げながらね、あっちの先まで、昔よくうちのバイクあそこ並べてたんですけど、そこまでね、うん、並べられるとこがあるんで、そこまで、持ってって、とりあえずスーパーカバーそっちに置いてきました。はい、いやあれはやばいね、はい、あれやばいよ、はい、ということでね、うん、どうなるのかな、はい、まあ、修理すね、あれじゃ乗れないもんね。あれじゃ乗れないよね、はい、うん、でチェーン調整とかチェーンのオイル塗んないで乗りっぱな人がすると、まあ、チェーンがあっという間にね、まあ、減るだの伸びるだのしますよね。でその状態でチェーン調整もやんないで乗ってると大変なことになるんですよね、うん、たるんたるんでね、はい、でいろんなところにぶつかるんでチェーンが、最終的にはもうストロケットの山も全然ないとかね。うん。あとクランクケースとかね、ぶつかって割れるんですよ。チェーンが。そのまま乗ってるとね。はい。ね、チェーンメンテナンスっていうのは、さすがじゃない。いくらスーパーカブトだと言っても、チェーンケースが付いてるんで、チェーンメンテナンスは、サイクルは長いんですよね。普通の、そういうのが付いてないバイクに比べれば。ただ、やっぱり、限度というものがあるので、メンテナンスをしないと結局そういうことになっちゃうってことですよね。動けなくなるとかね、多分ね。想像で話してます。チェーン全然問題なかったりしてね。いや絡まってる、明らかにチェーン絡まってる、うん、でもおかしいな、ニュートラルに入れれば押せるよな。あ、そういうことか、後ろのスプロケットに絡まってるのかな、それで回せないのか。どういう状態なのか分かんないけど、とにかくホイールが回らんのですよ。そのことがお偉いさんには方は分からんのです。はい、ということでいきましょう。 ね、嫌ですよね、本当に壊れてるなんてね。認めたくはないものだな、スーパーカブが壊れてしまったということ、ね、スーパーカブは壊れないものだと思ってますけどね、壊れちゃうんだね、はい、ということで、いい状態ですね、このバイクはね。
メンテナンスばっかしてるからね、はい、ほとんど乗らずにメンテナンスの方が多いっていう、ね、問題発言かな。いいのか悪いのか分かんないですけど、まあ、バイクにとってはね、うん、あのメンテナンスしてもらってるからいいと思うんですけど、ただ、ね、あまり、ね、ご主人は乗ってくれないみたいなね、はい、そんな感じです、はい、ね、なぜご主人ね、ご主人さんはもう別に乗りたくないわけじゃないと思うんですよ、うん、ただこれ乗る機会がないっていうね、あんまりね、時間がないっていうね、バイクっていうのは非常に切ない乗り物です。常にね、あのご主人を待っているんですよ、ね、待っている、ね、だけどご主人はなかなかね乗りに来てくれないっていうね、はい、そんなことを勝手に話しております。はい、いろんな理由があるでしょうけどね、はい、でね、もう一台あると、ね、そこで問題が起きますよ、ね、どうしてもこっちこっちこっちばっかりになっちゃったりとかね、うん、やっぱ新しく買うと、あ、こっちに乗ろうと思うじゃないですか、やっぱり最初ね、うん、しばらくはやっぱりね新しい方に気が行きますよ、ね、違うかな、うん、そうなると、おお、やめてわんやめてわん、ダメだちょっと少なめでいいんだよ、うん、あのギリギリまで入れちゃうと本当にね、あの溢れるんですよ、やっぱりどうしてもあのひいきするものが出てきますよね、はい、タンクがもう曇ってるんだね、あんまり綺麗じゃない、はい、でやっぱりあの何台も持ってるとね、いろいろこう、はい、あるじゃないですかね、やっぱりはもうこれは通勤用とかね、これは何とか用とかね、まあ、あるかもしれないし、あと順番に乗る人もいるね、今日はこれ、明日はこれとかね、はい、あと、まあ、2台持ってて順繰りに乗ってる人もいますよね、やっぱりほら1台でだとそれが壊れたら困っちゃうっていうんで、うん、で予備でずっと置いといても結局ほら乗らないと、ね、バイクってほら傷んでいくから、ね、順繰りに交代交代で乗るとかね、うん、まあ、そういう方もいらっしゃると思いますし、はい、まあ、いろんなね使い方、はい、ね、目的別に、やってね、そうで、ロングツーリングはこれとかね、うん、ショートはこれとか、まあ、そういうのもあるでしょうし、うん、まあ、気分でね今日はこれ乗ってこう乗ろうとかね、うん、まあいろんなあの選択があると思います。はい、これはでもあれですよね、あのみんなもしね何台もね持てるんであれば、どなたでも何台も、まあ、ないらないって人もいるかもしれないけど、とりあえずまあ多くの人がやっぱり例えばね乗ってて次のなんかまた乗り換えようっていうね、でも置いとけるんだったら置いとこうかなとかね、うん、あるんじゃないですかね。まあ、同じ種類同じタイプのバイクばっか並べてるとね、ちょっとあのどうしても乗らないやつっていうのが出てきちゃうと思うんですけど、はい、 OK ですね、これで終了かな、うん、で冷却水にもね、はい、そしたらアンダーカウルはつけても大丈夫だ。アンダーカウルつけて、それから、エンジンオイルはね変えなくていいんです。こんなあのちょっと前に変えてるんで、エンジンオイルはそのままでいいんです。ですからこのままあとは何でしたっけ？アンダーカウルつけて、でサイドカウルが最後のこの横が最後なんで、そう、でそこ外せばクーラントは補充できるからね。はい、試乗しなくても大丈夫かな。試乗はあの。できればですね、あの私ね、あのなるべくなら試乗したくないっていうのがあるんです。すいません、はい、あの正直なところね、あんま試乗したくないんですよ、うん、時間かかるしね、はい、時間かかるし、うん、で試乗といってもあの問題ないかなっていうね、確認でしょ、要は確認作業なんですよ、だからね、そう、あとタイヤ新しいしね、あんまりね新しいタイヤだからみんな外してるから、外して戻してるから、やっぱり、まあ、走った方がいいですよね、ちょっとだけね、ちょっとだけ走って問題ない確認した方がいいですね。走ることによっていろいろ問題が出てくる可能性もありますから、うん、ね、そう、なんで走って問題あるのって言うかもしれないんですけど、はい、そう、試乗っていうのはね非常にねあれなんですよ、乗らないと怒られて怒られるの、そう、なんで乗らないんだって言われちゃうから、なんで試乗しないんですかって、やっぱほらあの
確認作業ちゃんとしてくれっていうね、うん、いきなり自分がテスターかってなっちゃうでしょ、そしたら、うん、ね、そうね、オーナーがテスターじゃまずいもんね、そうっていうのもあるんですよ、うん、だからやっぱりね、はい、そういうのはちゃんとやるとね、はい、よし、だからアンダーカウルだけつければ走れるんだよ。アンダーカウルついてるのこっちが前がガタガタなんで、そうで横の部分、ここの部分はつけなくてもまあ走れるのね、うん、そういうことなんですよ。そう、あとこれシフトがねシフトがねちょっとね辛いんですよね、はい、ニュートラルが入らないんだよね。そう、車外のに変えたら多分かなりクイックなんだよね。ストロークが短いみたいで、ね、厳しいんですよ、うん、いろいろやりましたがやっぱりダメなんだよね。そう、って感じですよね。いやね、はい、で左右止めておっかないマイクだね。これネジ締めるとカウルが砕けるんじゃないかって、怖いっすよ。これ最後もう一回ちょっとあれだね、最後だね、一回ラジエーター足してますけど、ちょっと足してでもう一回やりたいですよね、はい、でこれネジで止まってるので、うん、そう、これ止めるだけでね、はい、で完了ですか VFR は、まあ、いろんなことがねありますけどね。でね、いつもね朝ね、まあ、彼女なのか奥さんなのかねをスクーターで送ってくる方がいらっしゃるんですよ、駅にね。でうちのシャッター閉めてほら開いてるじゃん、うちの前に止めて、こう目の前にシャッターの前に止めて、でそこでちょっと話をしてるそうで、じゃあ行ってきますみたいな、うん、じゃあねみたいな感じで別れて歩けるんですけど、一応私としてはですね、一応ここ敷地内で一応あれなんで、できればですね、で一回ちょうど その時にいて、私が来た時にちょうどねいてね、前もなんかあった気がするんだよな、ちょうど来た時にいなくなるところだったのかな。だからなんか私としてもね、あんまりね人のあれを邪魔するのは良くないとは思うんですが、一応敷地内でね、でほら別にうちのお客さんだったら全然ほら、ああどうもおはようございますなんてね、あれなんだけど、別にそういうわけでもないから、ですいませんがちょっとここうちのねあれなんでっつって、はい、言ったらなんかね、ああはいはいはいっつっていなく、もうね次からはもう、はい、うちにの前に止めなくなっちゃいましたね、はい、なんか嫌なやつみたいに思われちゃうとあれなんですけどね、決してはい、やっぱりねよく思われたいからね。そんなことないですか、別に関係ねえよ誰にどう思われようが関係ねえよっていう人もいるでしょうけど、やっぱよく思われたいんだよな。そう、ちょっと親切にしたくなったりとかね、はい、値引きはしないけど値引きはしないけどね、あれだったりとかね、まあいろいろあります、はい、よし、そしたら人回りするのかな、やだな。そう、皆さんこれ人回りしたいと思いますか、怖いですよね、何かあったらだってもう嫌だもんね、はい、まあ、ちょっとその辺だけ走ってみて、全然飲んでてまずいもんな、それまずいんで、絶対まずいんで、それはさすがにダメなんで、うん、でね走らせるとこう少しね、で何でもそうなんですけど、こういろんな雑着するじゃないですか、そうすると必ずね100キロぐらい走ったら必ず点検してくださいと、確認してくださいというようなことがね書かれたりしますよ、うん、だからそう、もうそれで OK みたいなんじゃなくて、走ってね少しこう最初のあれで振動だとかね、あれで緩むだろうやれなんだろうっていうのも、まあ、絶対ないわけじゃないんでね、うん、そうするとお店ではそれは確認できないから、ね、お店で走って乗るわけにいかないし ね、だからやっぱりどっかでね点検していただくと、まあ、いう感じなんですけど、ご自分でね、うん、そう、ちょうどレバーがねバーエンドに当たるんだよね、そうでカチカチ落としちゃうんだ、うん、レバーの先端もう少しこうちょっと最後だけちょっとクッて外向いてないんだけど、向いてないから、そしたらこれね中のブリードスクリューの中のあれを吸って、はい、ね、でまあ止めると、ちょっと最初拭き取ってます、拭
表面にあれついてるでしょ。だから軽くね落としてますからね、はい、そうしないとしばらくはちょっとねそれがなくなるまで、サイドなんかなくならないでしょ、なかなかね。温まれば、タイヤが温まればどうのこうのって話もなんか誰かしてましたような気がするけど、はい、エンジン始動しますか、はい、VFR。音が、はい、このカムギアトレインの特徴と見えてね、はい、よし、そしたら行ってくるか。ヘッドライトオン、はい、ハイロー、オッケー、ウインカー、ね、ね、まあ、車検やってあるからあれだけど、はい、オッケー、ホーンオッケー、ブレーキ後ろ、OK、後ろちょっと強く踏まないとつかないな。まあいいか、でもいいね、はい。